皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。今日は小学校3年生の算数はしたの数について学習します。まずはした、これどういう意味なのか、ね、例を使って説明していきますね。0、1、2、3というふうにちょうどぴったりした数、ね、この数のことを整数というふうに言うんです。これに対してちょうどぴったりじゃない数、ね、ぴったりし、ぴったりですね、ぴったりしていない数、これがはしたの数。こういうことなんですけれど、ぴったりしていない。じゃあ例を使ってね、確認していくと、例の1番では1デシリットルの入れ物が2つ並んでいます。で、片方は1デシリットルぴったり入っているんですけれど、こちらはぴったりじゃないですね。いっぱいじゃなくて途中まで半端です、ね、半端の数、ぴったりしていない数、これがはしたの数なんですね。じゃあはしたの数はどうやって表すかというのをカッコ2を使って説明します。やはり同じように1デシリットルの入れ物があります。で、ここにちょうどぴったり同じ量で10に目盛りが分けてあります。その一つ分だけ水が入っている、括弧にはそういう量です。これをどう表すかと、ね、これだったらちょうど1デシリットルから1デシリットルでいいんですけれど、これは1ないですよね。で、こういう時には、1の位は0、そしてその下の位、ここに点を打って、それが一つ分だよということで、こんな風に書きます。で、こう書いて 0.1 デシリットルって読むんですね。1デシリットルを等に分けた一つ分、それが 0.1 デシリットル、こんな風に表します。では括弧3番です。括弧3番は同じように1デシリットルの入れ物、これ1デシリットル、そしてもう一つの方には1デシリットルを10に分けた、ね、目盛りがついていて、4つ目まで水が入っています。これはもう1デシリットル以上あるので、これは 1.、 これ4つ目のですから4デシリットル、こういうふうに表します。こちらだけだったら 0.4 デシリットルになりますね。 0.4 デシリットルは 0.1 デシリットルが4つ分のことです。このように 0.1、ね、この 1.4、 このような数を小数と言います。小数を表すとき、ここの 0.1 の0と1の間にこう点を打ちますよね。この点のことを小数点と言います。そして小数点より一つ、ね、こちら側、左側ですね、これは1の位ですね。こちらは1の位です。で、小数点より1つ右側、この位のことを小数第1位と呼びます、ね、小数第1
1、このように読みます、ね、こうやってはしたの数というのはこのような小数を使って表すことができます。よろしいでしょうか。皆さんはどうぞこの動画を参考に教科書やドリルの問題、取り組んでください。今日も最後まで見ていただいてどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。